はい、おはようございます。こんにちは、こんばんは。はい、サチウエオソまあ、この通りなんですけども、自分が、病気でもうどうしようもない時に誰に見取られるかとか、まあ、旦那さんと、その時にね、旦那さんがまだいるならば、旦那さんにに見取られたいっていうのもあるんですけど、旦那さんがもう先に亡くなってしまったと。で、自分一人で、子供は私いないので、子供にそういうことができないし、なんでいいんだろう、弟もいるけど、弟もうちとの関わりっていうのはあんまりないんで、面倒は見ないよっていうふうに言われたんで、しょうがないなと。その時になったらその時だろうなっていう話を、ちょっとねしていたりとかするんですけど、どうなんだろう、どうなっているのかっていうのは未だに分かってない、だからもしかしたら、そのよく言われているような、ニュースとかね、言われているような、その家の中で自分一人で亡くなっている可能性もなくはないかなと思ってるんですよね。そういうこともね、考えたくもないけども、それなりのねことを考えなきゃいけないのかなとか思ってて、でもそうは考えていて、でも、本当に何十年後っていうかさ、10年、20年後の話かなと思ってるけど、意外に、寿命ってさ、本当に病気になってもないと、何年後ですよって、余命みたいな感じで言われる時はあるけど、そんくらいしか分かんなかったりとかするじゃないですか。本当に霊能者とかさ、そういう寿命が分かる人っているのかっていうと、多分いないだろう。いたとしても本当に喋んないで、本当に仲良くなった時にちょっと気をつけた方がいいよって、いうふうに言われるだろうけども、そういうふうな感じでね、言われることがないんで、ちょっとそれはね、ビクビクしてるし、じゃあ自分の葬式代とかさ、そういうのも含めてね、そういう役所に行って、こういう手続きをしたいというような感じでさ、お願いできるかっていうと、役所に行っても、いや、それはうちではできませんっていう感じになるじゃないですか。区役所だったり横浜の市役所に行っても、いや、その住んでる区の方の役所に行ってくださいとかさ、区は区で、戸塚区とか江北区とかってあるけど、それはそれで、保証人じゃないけど、で、そういう、弁護士じゃないけども、そういうような人にちょっとお願いできませんか、紹介しますのでっていうような感じでさ、結局は、その個人で、ね、そういう、ところを見つけなきゃいけないっていうのがね、あって、相談してもいいですけど、みたいな。結局契約するのはあなた次第ですよ、みたいな感じで。そうなるんだよね。って思うのにね。あくまでもこれはね、私の意見。なので、ちゃんとね、区役所とか市役所に、うるさくてごめんなさいね、そういう話をしているわけではないので、わからないんですけども、多分そういう時になったら相談は、電話なり直接で動くなりをするんだろうけど、そうなったら多分、うるさくてごめんなさいね、それはね、それで弟の方なりに
まあ、その第二の連絡場所としてうちのいとこの方にも、もしかしたら行くかもしれないですけど、うん、だよね、うん、まあ今じゃないからっていうのもあって、まあ別にいいかっていうのもあったりとかする、うん、でもまあ今から考えとかないといけないよねっていうのはうちの弟から言われて、弟の方がしっかりしてるんですよ、うん、私はもうその場でまあなんとかなるかっていう感じで生きてきたんでまあ本当はいけないんですけどね、そういうのね、うん、皆さんどう思うでしょうか。でもしね、自分が子供もいてもあんまりそういう交流がない人、奥さん旦那さんもいると思うんですよね、うん、だからどうなのかなと思っております。皆さんどうでしょうか。そういうね、取り決めじゃないけどそういうことを一応決めてるよっていう人は、もしよろしければご意見いただけたらと思います。それで皆さん、さよなら。